セブンスドラゴン。エデンを覆い尽くす滅びの花フロワロ。エリアを支配する竜を倒さなければフロワロを完全に消滅させることはできない。この花を除去しながら竜を倒すことが平和を取り戻す鍵となる。プレイヤーはハントマンといわれる冒険者となり、攻撃重視のファイターや魔法を扱うメイジ、刀の使い手サムライなど7つの職業から選択。好みのキャラクターで最大4人までチームを編成し冒険することができる。戦闘は各キャラクターの行動を選択するコマンドバトル。ボタンを押し続けることでスピーディーな倍速バトルが展開。敵を倒して得た素材によっては売却することで新たな武器や防具が店頭に並ぶ。職業ごとに存在するスキルを磨けばバトルを有利に進めることも。竜を倒すミッションの他に様々な人から依頼されるクエストが存在。散りばめられた物語を進めるか、竜撲滅に力を注ぐかはプレイヤー次第。人類存亡をかけた戦いが始まる。セブンスドラゴン。